こういうところというような感じのハレー彗星のようにこう何年かごとに戻っていく。最もよく行ったのはここです。時が私でした。届くところを横ピッてやったらシャッターが閉まるようになっています。で、あそこから光がピントを合わせます。確認します。天文の人はね、普段木星とか土星とか、あまり遠くまで、行っても和歌山で一番ですね、よくお友達と一緒に行くとかね、オーストラリアに行った時に時間があったので、その場所に